お台場 TV をご覧の皆さん、こんばんは、日野千尋です。毎週金曜日この時間はお台場レインボーステーションの時間ですよ。さて今週のメンバーは、第16期シーサイドイメージガールのマナフィーこと武田マナです。同じく田中マナこと田中マナミです。さあ今週も16期3名でお送りします。ということでめっちゃ緊張してるんで、めっちゃ緊張してるんですけど、一応ね、タナマナ何系だったっけ？一応お笑い系女子で、お笑い系女子で、マナフィーは体育会系女子、体育会系女子で、チーボ私がノリノリ系女子ということで、元気よく今回放送を送っていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは早速マナちゃん、本日のラインナップを元気よくお願いします。はい、午後8時5分頃から臨海地区で開催されるイベントを紹介するレインボーエクスプレス、シーサイドマルシェ、そしてシーサイドお台バトルと続きます。午後8時20分頃からウィークリーパーソナリティのコーナーです。今週のウィークリーパーソナリティはケンネルがお送りします。最後はエンターテインメント情報、今週は明日15日から公開の映画ターシャ・テューダー静かな水の物語と人生タクシーの2作品をご紹介します。はい、今週も内容盛りだくさんでお送りするお台場レインボーステーション、最後までお付き合いください。それではここで本番に向けての意気込みをマナフィ。はい、奥歯がまだ痛いんですけど、ハキハキ喋れるように頑張ります。頼まな。はい、盛り上げられるように頑張ります。はい、お台場レインボーステーションスタートです。はい、お台場レインボーステーションスタートしました。こんばんは、日野千尋です。第16期シーサイドイメージガールの武田真奈です。同じく田中真奈美です。さあ今日は先週に引き続き16期3名ということで、私も初メインパーソナリティなんですけれども、ドキドキしています。ところで2人は最近何か面白いこととか何かありました？面白いことではないですけど、まあ、新学期なので、うん、私学園祭実行委員やってるんですけど、ちょっと新入生を歓迎に今すごいもう集めてます、歓迎してます。そんななんかこうできる人だったっけ？全然できないんですよ。もうそのみんなのメンバーの中ではあなたできないからちょっとひらねって言われてるんですけど、うん、あみんなわかってる、みんなやだ。でも盛り上げ系でね、そう盛り上げてます、いつもやっていけるんだなじゃないかなって、はい、マナフィーは？はい、私は昨日親知らずを抜いたんですけど、はい、まだちょっと痛くて、痛いんですけどハキハキ喋れるように今日は頑張りたいと思います。すごい、大丈夫？めっちゃ痛いイメージが、はい、なんかまだ気持ち悪いですね。やだ。じゃあもうそれを吹っ飛ばしながら頑張ってください。それでは、番組インフォメーションを元気よく、そのね、抜いたマナフィーが、はい、よろしくお願いします。はい、お台場レインボーステーションは東京半蔵門にあります東京 FM ミュージックバードスタジオから生放送でお送りしています。各コーナー、パーソナリティへのメッセージ、曲のリクエストなどはメールアドレス ors@odaibatv.jp ors@odaibatv.jp までお寄せください。ファックスの場合は東京 03-6457-1462 東京 03-6457-1462 へお送りください。そしてスタジオの様子をユーストリームでライブストリーミング配信しています。こちらは音楽が流れませんので、ぜひラジオと一緒にお楽しみください。またこの番組はインターネットサイマル放送でもお聞きいただけます。詳しくはお近くのコミュニティ FM 局のホームページをご覧ください。はい、マナフィーありがとうございます。ではここで1曲お届けいたします。今週は愛、
ラブをテーマでまなみちゃんに選曲してもらいました。たのまな曲紹介お願いします。はい、嵐でラブソースイートです。はい、ラブソースイート嵐のラブソースイートです。懐かしいですね。ね、今回愛がテーマしくて、はい、なんで愛かっていうのが、2月14日がバレンタイン、はい、で3月14日がホワイトデーと続き、今日4月14日がオレンジデーとパートナーデーみたいで、そうなんですよ。でパートナーデーっていうのが、そのバレンタインデー、ホワイトデーに続き2人の愛情を確かなものにするという日らしいんですけど、でそこで嵐のラブソースイートを選んだのはなぜですか？ね、もうこの曲って、まあ、皆さん花より団子っていうドラマとか思い出すと思うんですけど、まあ、私もその初めてこれ聞いたの小学生だったんですけど、そっか、もうその時からもこれ聞いて、あ、恋したいなってずっと思って憧れ、恋に憧れ、憧れてましたね。もうずっと恋する乙女だったんですけど、もうなんかこの最初の歌詞の輝いたのは鏡でもなく太陽でもなく君っていうところで、あ、言われたいみたいな。ちょっと改めて呼ばれるとなんかちょっと恥ずかしくなるね結構恥ずかしくなるけどそうなんだ。うわ、もうずっと私見てみたいな、うん、私ここにいるよみたいな、誰か見つけてくれないかなみたいな。光ってたんだ。光っても輝いてるよ。こうでは、そしたらお笑い系になっちゃったんだ。そうですね、輝き方が恋愛につながる輝き方ではない気がするけど、いや、もうそのままの花まながみんな好きだと思いますよ。ありがとうございます。私も好きだよ。あ、嬉しい。愛を届ける。受け止める。いっぱい来た。あ、そっか。愛ね、いいですね。今日バレンタインデーとかホワイトデー何かした？あ、友達にこうチョコ配ったり。ちょうどバレンタインの時に私ちょっとオーストラリア行ってたんで、そこのホストファミリーにちょっとドーナツあげました。あ、手作り。手作りはちょっと難しかったんで、ホストファミリー先のキッチンとかちょっと感じない。ちょっと特殊すぎてちょっとうまく使えなくて、さすがにあげるものはできないなと思って。この冬は私はあの部活の友達にあのタッパーで配りました。何をあげたの？タッパーであのガトーショコラを。今何も出てこなかった。あのチョコレートのケーキです。そうなんです。あのめっちゃふわっとした、あ、ふわっとしないな、しっとりした感じ。それを言いたかった。しっとりしたやつね。ガトーショコラ、いや、もう待ってます。来年待ってます。ああ、欲しいです。欲しい。みんなで交換したいですね。あ、いいですね。断然食べる専門なんで。あ、食べる専門。みんなください、それ。はい、近日臨海地区で行われるイベントをご紹介します。4月15日16日ゆりかもめ船の科学館駅前の臨時駐車場でモータースポーツジャパン2017フェスティバル in お台場が開催です。同じく4月15日16日パナソニックセンター東京で感覚を科学する自分の五感力を鍛えようが開催です。4月16日イーストプロムナードで有明リサイクルフリーマーケットが開催です。はい、気になるイベントがありましたらぜひ足を運んでみてくださいね。さて続いてはこのコーナー、始まりました、シーサイドマルシェ。このコーナーはシーサイドイメージガールが今流行っているものやハマっているアイテムなどをリスナーのあなたにご紹介するコーナーです。イメージガールにおすすめ商品を持ってきてもらっています。2人とも大丈夫ですか？持ってきました。持ってきました。はい、では今回のテーマはオレンジです。はい、今日はオレンジデーということで、オレンジ色とか形とか味とかにちなんだもののおすすめの商品を持ってきてもらっています。はい、それではまずマナフィーお願いします。はい、私が持ってきましたのはこちらです。お、東鳩さんから発売になっているオールオレンジプラスで値段は108円です。
なんとヨーグルト10個分の乳酸菌を取ることができるクッキーとなっています。クッキーなのね。はい、クッキーですね。なんか今ある栄養の時にさ食べるなんだっけ、オールブランみたいな。そうそうそう、そういうのかなと思ったけどクッキーなんだ、ね、そうですね。一口サイズですごく食べやすくなっていて、オレンジとショコラの贅沢で少し大人な味わいです。はい、その片手に取れるサイズなので持ち運びもしやすく、小腹が空いた時にこうパクッと食べるのがいいんじゃないかなと思います。ありがとうございます。お手頃で、お値段もお手頃 で、ね、サイズもお手頃で、すごいいい商品ですね。ありがとうございます。はい、はい、じゃあ次はかなまなお願いします。はい、私はフリクションボールペンのオレンジのペンを持ってきました。すごい、はい、しかも返しもちょっと持ってきました。そうだね、オレンジ色のペンと返信がなんだそんなたくさんあるけど、何本ある？7本もあるんですよ。7本。買いすぎ、買いすぎ、衝動買いしてしまう。え、それはあの一気に買ったの、それとも別々で買ってたまってた？そうですね、別々で ちょうどそこに買い物した時にあるから買おうと思って何回か行ったらいつの間にかこんなにたまってしまった。もう一時買うのはいらないね。そうですね、もうしばらくやめようって今思ってます。さっきなんかペンちょっと壊れかけてたみたいだけど。そうなんです、上の蓋の部分がちょっと押すとピーンっていってちょっと跳ねてどっか飛んでいっちゃうんですよ。じゃあもうそれも新しい、それは新しく買わないと。そうなんです、まずそこを買わなきゃいけないなと思って。替えを変える前に本体を変える。そうですね、とりあえずまず本体です ね、 ね、はい、ありがとうございます。いや今日はクッキー、オールオレンジプランプランオレンジプラスプラスプラスはいっていうクッキーの乳酸菌がたくさん入ってるクッキーとオレンジ色のなんだ、何ペンだっけ、フリクションボールペン、フリクションボールペンと返し7本返し7本7本そこ重要ですね。はい、オレンジをテーマに紹介しました。次回もお楽しみに。続いてはこのコーナー、始まりました、シーサイド大バトル。このコーナーは毎回違うお題でシーサイドイメージガールにお台場のプレゼンバトルをしてもらいます。はい、採点は3項目を5段階評価で判定します。その3項目は1、お台場に関する知識力、2、リスナーに伝える表現力、3、イメージガールとしてのお台場愛です。今日は愛をね、特にね、伝えていきたいと思います。この3つを入れてアピールしてください。それでは早速、今回のお題はお台場散歩です。お台場はね、すごいね、敷地が広いので、うん、公園がいくつかあるみたいなんですけども、その公園とかでね、今日みたいな暖かい日とかやっぱ散歩したくなるので、そういうことへのついてのアピールをお二人にはしていただきたいと思います。アピールの仕方は自由です。持ち時間は1人30秒。では早速いきます。まずはマナフィーからレッツバトル。はい、私は潮風公園を紹介したいと思います。はい、あゆよ作文で紹介します。まず潮風の潮風に吹かれながら、潮風のお、美味しいバーベキューも手ぶらでできるよ。潮風のか、可愛い桜も咲いています。潮風のぜ、絶対散歩するしかないでしょうです。いいですね。桜もいっぱい咲いてる、可愛い、すごい可愛い。ありがとうございます。じゃあ次はタナマナ、はい、レッツバトル。私は台場公園を紹介します。とモアナの主題歌の替え歌にしてきましたので聞いてください。はい、いきます。お台場を散歩するなら、台場公園、ほなやに歴史を感じられるの、どこまで遠く行けるのかなです。うまーい、うまい、さすが。もう今までここでね、ちょいちょいちょっと演歌を歌ってるんだけど、ね、あの力がね、力がね、ありがとうございます、あるね。はい、では判定に移ります。はい、まなちゃん知識力4点、表現力4点、お台場愛4点の合計12点。そしてタナマナが知識力3点、表現力5点、
お題場合5点の13点ということで、今回はタナバナの勝ち。やったー、ありがとうございます。いやね、皆さんも2人のプレゼンを参考にお台場散歩を楽しんでみてください。さて、この後はウィークリーパーソナリティのコーナーです。今週はケンネルがお送りします。皆さんとはまた後半お会いしましょう。ではここで一曲お聴きください。フレンズで夜明けのメモリお台場レインボーステーションをお聞きの皆様、ケンネルです。
今日は初めてのパーソナリティということで、知ってるくださってる方も、まだこいつらなんだと思ってまだ知らない方もいらっしゃると思います。自己紹介を兼ねまして、進めていきたいなと思います。まず僕、ボーカルギターを担当してます河合健太郎です。そして、アコースティックギターコーラスを担当する梅村和志です。よろしくお願いします。そしてパーカッションコーラス担当の富田で、富田康介です、ね、富田ですね、はい、よろしくお願いします。こういった3人組の3ピースバンドです。ちょっとあの普通の編成と違うんですけども、ドラム、ベース、ボーカル、ギターみたいな編成とはちょっと違いまして、僕がボーカルと、リードギターを弾いてます。そしてアコースティックギターとは思えない爆裂なね熱血なアコースティックギターを弾いて、ね、そして、こっちの富田がカホンという楽器ですね、うん、こう箱です、ね、箱ですよね、木の箱を叩く、ね、木の箱を叩くペルーの楽器なのかな、あれはね、そうそうそう、ペルーのね、うん、原産のやつねを使ってロックをやるという、そういった3ピースバンドになっております。詳しくなんだこいつらと思ってくださった方はね、ケンネルミュージックなんて調べてもらえると、出てきますので、ぜひともホームページの方も見てもらいたいですね。そうですね、さあ、そうです、もう4月ですよ、はい、4月入りましたね、4月早いですね、うん、もう前のアルバムをリリースしてから、うん、ちょうど1年ぐらいが経つということですけど、もう1年経つんだよ、ね、早いですよ、ね、4月どうですか。桜ですね、やっぱり桜ですね、うん、今の時期はやっぱり桜ですね。花見ですかね。花見ですよ。花見した。花見してないよねまだ。そうそっかそっか。いや、ケンネルではね、まあ、あの毎年ちょっとお世話になってるあの中目黒にアルカス春祭りっていうのがあるんですけど、うん、そこで毎回ライブをやらせてもらってるんです。今年もやったんです ね、 ね、 3月の25か、うん、そう、最後の週ね、そうそうそう、ね、まだ咲いてなかった見事なまでに咲いてなかった、ね、咲いてなかった一分咲きだったそうね、悔しかったね。俺でも最近もう、桜見ながら帰りにこうビール飲みながら帰ってたりしますよいいな、なんかそれで一人の花見一人花見そかそか個人的にやってたりしますけどね。あ、でもいいね、やっぱり4月って言えば花見ですね。これが今一番なんかあれかなと思いますね。トミティはなんかやってるんですか。花で。花で。いやでもまあその咲いてなかったって言ってたんですけど、その目黒川のね、うん、あたり、そんなに満開でなくても雰囲気がやっぱり味わえて、そうだね。それも、うんうんうん、まあ花見と言えるんじゃないかなと思ってますね。うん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 、雰囲気が良かったです、うんうん、そうですね、うん、そうですね、僕ら4月29日にリリースしたサードアルバムを絶賛、発売中の中、うんうん、いろんなところにツアーを回っております。はい、明日もね、中目黒で、この中目黒ですよ、そうですよ、はい、ライブがあったりしますので、ぜひともね、インフォメーションなど後で、いろいろとお話ししますので、最後まで聞いてもらえればと思います。さあ、ということで今週はこの時間はケンネルがお送りします。それでは早速ここで1曲お送りしたいと思います。ケンネルのサードアルバム人生ランナーから In My Life。 これ今ユーストリーム放送、これから流れてる、入りますね、いいですね、いいですね、なんかこうすごく新鮮な気持ちですね。こう自分たちの曲がこう流れてる中でこう喋る、ね、せっかくだから In My Life で作ったいきさつだったり、うんね、そうだね、うん、そういうのをちょっとお話できたら面白いかな、うん、いや今回のアルバムは、うん、ちょっと普通の作り方と違ったんだよね、うんうん、今回クラウドファンディングっていうものに挑戦したんです、うん、でみんなそのケンネルのことを知ってくださってたり、こいつらいいじゃないかって思ってくださった方がアルバムを作る、手助けをしてくれたというか、そうですね、そこで募りまして、制作されました、うん、本当にね、なんかいろんな人に感謝だよね。そう、これはでも本当に思ったね、うん、やっぱり人間として生まれてこうなんか人のなんかすごいこと言い出してる大きいね。いやでも本当にね、一人では何もできないんだよっていうことを、自分たちだけでやろうとしたことだけじゃなくて、こうなんて言うんだろうな、本当になんかこう
なんて言えばいいんだろうな、こうすごくいろんな人に感謝しましたね、これは、うんうんうん、それがなんか形にできたんじゃないかなっていう感じはしますよね、うんうん、これそうだね、あの PV とかもね、うん、そうだね、うんうんうん、この曲でできていて、うん、YouTube で見られるんですけれども、うんうん、そういったようなあの指示をいただいた協力をしてくれた方々のね写真を、ね、そうだね、いろいろと写してという、うんうんうん、まあ、まさに力を合わせて、まあ、10曲それで作ったわけだけども、うん、どうですか、なんか、うん、個人的なお気に入りみたいな、あるあるある、ここ俺こだわってんだけど、ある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 、うん、俺やっぱりね、なんかもうね、ああ青春、ああ青春ね、うん、ああ青春、このねもうタイトルが俺すごく好きなの、もう青春、もう、うん、いいじゃん、そうだね、なんかそういう熱いのね、そういいよね、ああ青春、グッとくるんで、ね、俺ああいう、なんつうんだろう、うん、その曲、あー青春っていう曲はね、内容がすごくこう昔のね、ちょっと思いとかがあったりして、うん、すごくね、いいんだよな、うん、富ちゃんどうなの、富田さんどうですか、僕はね、あの貴重な富田作曲のものがありましてね自分を自分で押すパターン押しちゃうパターンですよ、そういう人だよね、そうそういうやつなんだよ歌う衝動という曲がね、ありまして、うん、やっぱりこれはいい曲だよ、うん、あ、うん、本当に、うん、嬉しい、うんうん、いい曲だと思うよ、そうやっぱなんか気持ちがやっぱ入っちゃってるよね、あのなんかあとその浸れる曲が作りてえなっつのもあったんだけどね、その雰囲気を楽しんでもらえればとは思いますけどね、それちょっと共有したいな、うん、そうだ ね、うん、この編成でできることを全て、うん、もう形にしたっていう ね、 そうだね、ケントロのお気に入り聞く前に、うん、曲が終わりそうだよ、お、終わるね、結構いいタイミングですかね、はい、うん、今聴いていただいた曲はケンネルで In My Life でした、さあ、聴、うん、いていただきましたよ、はい、聴いてもらいました、このアルバムの1曲目にもなっている曲ですね、これもあの歌詞の中に込めた思いなんですけども、あなたに出会えたこの奇跡が巡り巡って今日の僕、明日の自分を作ってってくれるんだっていうね、うんうんうん、そんな、今まで出会った人の、うん、への感謝と、これから出会っていく人の、への、この熱い思いを込めて作った曲です、うん、この曲はね、PV もできてまして、うんうん、YouTube でも流れてますし、どんな、PV を作ったかといいますと、こう出会った巡り会えた人たちの笑顔を集めて一つの作品につなげたいななんて思った、衝動から作った作品なので、ホームページなどにも、リンク貼ってますので、ぜひともね見てもらいたいですね、見ていただきたいですね、これはねぜひ見ていただきたいです、さて今日はお台場レインボーステーションをお聞きの皆様に、僕たちケンネルをもっとより、はい、うん、より知っていただこうということで、こんなコーナーを用意してもらいました、はい、題して、はい、ケンネルに一問一答ということですよ、はい、おいいですね、今エコーかかってねいいですね、なんかコーナーで来ましたね、さてさて、はいはいはい、ここに取り出したるは、はいはい、5枚の、あ、6枚だった、うん、6枚の紙がございます、はい、ここに質問が書かれてるわけですよ、はいはいはい、じゃあこれを引いてって、うん、ちょっとケンネルのみんなで答えていこうじゃないかというシステムになります。誰引く？俺じゃあちょっと言っていいかな。いいよ、よろしく。じゃあ最初の質問いってみましょう。デレン。メンバーの〇〇が気になる。かっこ癖やファッション、エトセトラ、何でも OK です。面白いも引いたね。面白いですね、これね。面白いね。なんだろうね。うん、俺気になってることか、うん、ツアーとかによく僕ら出ていくわけなんですけど、こう運転をしてたり僕は助手席に乗ってたりするといつも横でため息をつきながら川を見てる人がいるんですよね、うん、で、ああ利根川かとか言いながらずっとなんか独り言を言ってる人がいるんですけど、ねえ梅さんね、ねえブツブツ言ってるかもしれないね、ブツブツ言ってるよね、うん、あの彼はですね、あの釣りが好きでですね、うん、うん、あのいつも釣りのことに関してこういろいろと言ってるんですけど、どうなんですか、ね、最近あのね、釣りをする人にとってね、かあのね、あれ結構酷な話なんだよ、この自分がさ、うん、例えばこの行きたい川とかさ、うん、
ツアーとか行くと結構ね、この僕東京なんですけど、東京近郊のところじゃなくて、もう憧れのね、地みたいのがあるの、うん、あ、何川みたいなのがあるわけですね。そうそうそう、例えば福山、俺の地元のね、そうそうそう、福山ね、福山行って芦田川ってのがあったりすると、うん、ああいうところってのは俺たちにとって昔ちっちゃい頃行けなかったね、聖地なのよ。いい感じだね。そういうのが目前にしてて高速で通過していく俺っていうのがね、ちょっとね、もうため息になるでしょ、そりゃ。そのあーだったんだ。そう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 、あ、そういうことなんだ。釣りしたくてしょうがないのよ。ちょっとね、謎だったけどね、うん、そういうことだったんだね。そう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 、そういうことなんだね。そうそうそう、あ、ちょっと気になってたもので、気になってたもん、この機会にちょっと、うん、聞かせていただきました、はい。まあ、とにかく釣りがしたいってことです。ああ、いいですね、いいですね、うん、なるほど。じゃあちょっとどんどん進んでてみましょうかね。いいよ、ね、ちょっと聞かせて。ああ、じゃあいいよ、はい、じゃあ次の質問いきます。じゃじゃん、デデン、青春の思い出は。青春の思い出ですか、これさっきね、ああ青春なんて曲もありますからね。これは俺が答えるのか。いやいやいや、いや、じゃあ俺なんかせっかくだからトミちゃんの話を聞いてみたいな、うん、え、自分ですか、うん。青春の思い出はやっぱり音楽始めたのが高校の時だったんで、その中村達也、ブランキージェット G のね、やっぱ、ね、時代ですよ、うん、僕らの、うん、あの彼に憧れて、うん、もう文化彼とかって大先輩じゃん、中村達也さんですよ。半裸になって革パンを履いて、うん、ドラムを叩きまくったっていうのが、うん、まあ思い出ですよ。カーパンで叩いてた。カーパン。あの時期にどうやって金を貯めたのか、ちょっと自分でもあの疑問なんですけど ね。そんな努力をしましたね。あ、いいですね。面白いですね。そうそうそう。あ、じゃあ俺引いていい？いいよいいよ。ちょっと。じゃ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 。はい。では行きますよ。じゃじゃん。あ、いや。すごい質問用意してきますね。すごいですね。題して、人生とは。これはすごい。ちょっと待ってね、人生とは、人生とは、うん、人生とは、これでも今答えてないのは俺ですね。ですね、うん、人生とはですね、これはまた深いですね、だからね、哲学、これはすごいな。まあ人生ランナーなんて歌ってこう、そうですよ、うん、アルバム作っちゃってるわけですからね。作っちゃってるけど、うん、これ、うん、すごい、まあ深いですけどね。いや、この人生ランナーっていう、あの本当にこのアルバムにも込めた思いなんですけど、うん、人生とはマラソンなんじゃないかなと、うん、走り続けることに意味があって、うん、本当に辛い時だとか、うん、もうダメだって思った時に、うん、こう周りの人が声をかけてくれたり、うん、こうハイタッチをしたり、うんうんうん、それだけでなぜか力がまた湧いてきて、うん、あ、もうダメだって思ってたのにこう走り続けれたりするんですよね、これがね、不思議なことに、うん、マラソンってね、確かにそうですよね、うん、そんな思いをこう曲に込めたいななんて思ったんですよ。そうですか、曲に繋げましたね。そうなんですよ、繋げてくれましたね。やりますね。いい質問ですね。何何質問でしたね。うんうん、でまだちょっと時間ありそうだから、もうちょっとやってみない、ちょっと、もうちょっとこれ、まだ行ってみようかな、うん、ムードメーカーは誰、うん、ほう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 、うん、俺基本的に暗いからな、うん、ケンタロじゃないよ、ね、俺ずっと、うん、もうなんか静かにシーンってこう車の中とかやってるからさ、うん、なんかね基本的にね、うん、結局あれじゃん、ちょっとみんなでこうせーの、お前がムードメーカーだぞみたいなところをちょっと、うん、じゃあさ、いくよ、じゃあ声に出していこう、せーので、うん、あ、指でいいんじゃない、指でもいいし、でも指だとこれ伝わらない、いくよ、声よ、うん、せーの、富田、富田さん、あ、俺か、俺か、君ですよ。今、3-1だね、うん、2-1に分かれたね、2対1で、これ富田でしょ、富田です、私ですか、はい、でも自分で分かってるでしょ、うん、まあね、天然だね、かも、嘘、ね、ね、ここ、ムードメーカーは誰っていう質問書いてあるところに、うん、梅と言いたいところだが、自分なのかもって富ちゃん書いてる。バレました。ちょっと自覚しちゃってるってやつですよね。そうだね、なんか、さすがね、パーカッショニスタルニスト、うん、まあそういう人よくいるよ ね、 そうだね、パーカッションの、うんうん、あるあるではありますね。やっぱね、なんか、ね、うん、明るいとかさ、もうワイワイしたのが好きでしょ、やっぱりそういうのあるよね。あの祭りね、見に行ったよね、3人で、あの祭り見に行った時さ、やっぱりあの一番、うん、あの、みこしの写真撮ってたの俺だったね。
だそういうとこなんじゃないかな。あ、血が騒ぐ感じ。どういうところ、うん、そうだね、なんか、あの一回野外フェスみたいなのがあって、うん、出たことがあったんですけど、その中でこうダンサーがいっぱいこう集まってお客さんの席のところで踊り始めるみたいなのがあったんですけどね、もう率先して出てって、あ、そうね、そうね、ソロ踊ってましたからね。そういうのがあったな。カラオケとかね、たまにこうあの友達とかとメンバーと一緒に行ったりするんですけど、トムちゃんすごいもんね。踊るね踊っちゃうね。踊ってるよね、だって毎回。あれはもうムードメーカー以外なんでもないよ。そうだね、しんがりだけどね、うん、そうだね、まあ、できるね。もう一個ぐらい行こうか、まあ、近くもあったということで、うん、じゃあちょっと俺聞かせてよ、これ。あ、そうだね、せっかくだ。じゃじゃん、はい、自分を犬に例えると何犬？ケンネルですかね、ケンネルですかね、うん、まあ、せっかくだから一人ずつ答えてみようか。俺ケンタロウ何？自分で思うことでいいよ。自分で思うことだよね、うんうん、いや俺目だと思うから、うん、あ、なんか目って特徴あるよね。目でかいもんね。目がでかいからチワワみたいな。あ、なんかうるうるしてますよね、チワワってね、いつもなんか涙。でもやっぱそうだよね、うん、まあやっぱ俺もそうだよね。あの名前が分かんないんだけどさ、こう髪がこうストレートでさ、細くて長い、あ、でかいの、なんていうのあれ、こういう、あれなんていうんですかね、あのなんか、なんだっけあれ、あのボルゾイ、あ、ボルゾイとかじゃない、あの猟犬、あ、そうそうそう、ああいうやつかな。てかちょっと憧れがあるね、ああいう、まあ、手足長くて、ね、シュッとした感じのやつに、うんうん、感じあるかもしれない。トムちゃんは？僕はね、パグかな。うん、ぽいねぽいらしいですということで、じゃあ最後もう一個いってみましょうかね、うんうん、ライブ中、ぜひここにも注目してほしいところ。綺麗な質問が入りましたね。やっぱケンネルといえばやっぱりこのライブと掲げているところがあります。そうですね、うん、ぜひともやっぱライブを見てほしいってところで。そうですね、なんかいろいろとね、こう趣向を凝らしたパフォーマンスといいますか、うん、うん、なんか、まあ、ライブを見に来てもらわないとこれはね、ライブをやっぱり見ていただきたいのと、ね、やっぱりライブの中でこうね、僕ちょっと面白いなと思うのが、このライブをやってる人間たちの人間模様が直接見れるところが生演奏の僕は良さだと思うんですよ、うん、そのなんだろう、お、今こいつはこうなんてこうギターを弾きながらボーカルを盛り立ててる、いけいけって言いながら弾いてるんだなとか、そうだね、そういうなんかその熱の込め方っていうのがすごく僕としてはね、見てほしいところかな、うん、そう、会話ですからね、会話です、うん、会話です、ぜひ僕たちの会話をね、うん、見に来てもらいたいですね、ですね、これは、ね、さあそんな僕たケンネルですが、4月の29日、去年ですね、うん、サードアルバム人生ランナーをリリースしました、うん、はい、このアルバムに込めた思いはと言いますと、先ほども人生とはなんて質問が、いただけましたけども、この走り続けてる毎日に、みんな一生懸命生きてる毎日にこう明日の活力になるような、そんな曲たちをね、届けたいななんて思いからこのアルバムが始まりました。そしてこのちょっと変わった編成、カホンに、アコースティックギター、そしてエレキボーカル、そして声が合わさった、三声が合わさったこのちょっと変わった編成で、できること全てを打ち出したというね、そんなアルバムになってますので、ぜひとも聴いてもらいたいなと思います。うん、これはあのライブ会場やホームページなど、いろんなところで販売してますので、ぜひ、ホームページをまずチェックしていただいて、ライブにも足を運んでもらえればななんて思います。そうですね、そして、うん、ケンネルね、ちょっとニュースがあるんだよね。そうだね、うん、この3月の31日にねリリースされたわけなんですけども、まあ、リリースといっても、CD がリリースされたとかそういうわけではなくて、携帯の音楽アプリですね、うん、音神という、音の神様、音神という、この音ゲーってやつですね、うん、その中の一曲にケンネルの未発表曲が使われております。題名はないものねだーりんという曲ですね。そう、うん、これあの下北沢のステージというのがありまして、いろんな場所のステージがあるわけなんですけど、そこに、ケンネルが一曲として参加してますので、ぜひ、ダウンロードしていただいて、これフリーでできますので、音神を遊んでいただいて、ケンネルの曲を
プレイしていただくとね。そうですね、うん、ぜひやってもらいたいですね。ぜひやってもらいたいですね。うちの富田も頑張ってますので、ね、頑張ってます、ね、スコアなんかをねこうメールで送っていただければね、もう富田のスコアと競っていただいて、まあ、ゲーマーですね担当ということでね、うん、ね、そうローマ字で音神 OTOGAMI 音神です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そうなんです、そんな未発表の曲を発表する機会があるんですよね、うん、そうですね、うん、ちょっと今後のケンネルのスケジュールなんてのをちょっと、はい、梅さんちょっと言ってもらってもいいですか。はい、いいですよ。じゃあ4月です、実は明日4月15日明日です、明日です、うん、4月15日土曜日、これが中目黒の楽屋さんってところでやります。まだお席にも余裕がありますね。まだありますね。若干余裕があるので、うんうん、これはねぜひさっき言ったように生演奏の良さを見ていただきたい。ぜひ遊びに出してください、はい、次じゃあパンパンいきますよ、はい、4月22日、これは土曜日です。沼津にある隠れ家ダイニングバーアンコールアンコールさんですね、うん、ここでやります。4月の23日曜日これは名古屋 JB スタジオルート23ここでやります。で5月の9日日立太田レンガ屋さん、5月12日四谷三丁目のバーライズ、5月24日横浜パラダイスカフェと続いております。まあこれはぜひね、このホームページの方に全部まとまって載っかってますんで、うん、ホームページぜひ見てください。ケンネルミュージックで検索するとすぐ出てくると思います、うん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。 Twitter、Facebook などもありますので、うん、ぜひともチェックですね、うん、お願いします。さあ、そろそろエンディングということですよ。そうですね、うん、皆さんにファンの皆様、うん、リスナーの皆様にメッセージをということですが、うん、ぜひね、うん、僕たちとしては、まず CD を聴いていただきたい。そして、僕たちのメッセージ全てがこもったライブを、ぜひ足を運んで見に来てもらいたいなと思います、今回のアルバムはケンネル その今できる全てを打ち出したものになっていますので、ぜひとも、ね、これを機にケンネルのことを知っていただいて、そしてみんなに広めてもらえればななんて思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあそれでは最後にこの曲を聴きながらお別れです。ケンネルで空、優しい歌も悲しい歌も。本日のこの時間のお相手はケンネルでした。ありがとうございました。
お台場レインボーステーション、楽しんでいただいてますでしょうか。さて、ここからは番組がおすすめする映画、音楽などをご紹介するエンターテインメント情報のコーナーです。はい、今週は私、武田真奈が明日4月15日公開の映画ターシャ・テューダー静かな水の物語と人生タクシーの2本をご紹介します。まずはアメリカを代表する絵本作家ターシャ・テューダーの魅力を解き明かす永久保存版ドキュメンタリーターシャ・テューダー静かな水の物語をご紹介します。皆さんは忙しくなった時どのように心を癒しますか？ちなみにチーボーとタナマナはリフレッシュ方法とかありますか？私はすごく忙しかった時とかでもちょっと一回落ち着こうっていう時にトイレ掃除をします。おトイレなんですか？無心になれる、こうなんかもう拭きながら綺麗になりながら無心になれるからすごく好きです。トイレ掃除に集中して集中すると。タナマナはいかがですか？私は音楽を聴きますね。音楽を聴いてその世界に入り込むことでこの忙しい自分を忘れるって感じです。いいですね。はい、人それぞれリフレッシュ方法はあると思いますが、うん、この作品を見ればきっと心を癒し人生を存分に楽しむヒントを与えてくれると思います。いつもはここでストーリーの紹介になるのですが、この作品はドキュメンタリーなのでオフィシャルサイトの解説から内容をご紹介させていただきます。忙しすぎて心が迷子になってないと、色とりどりの花が咲き誇る庭を眺めながら丁寧に入れたお茶をゆったりと味わう女性がスクリーンの中からそう問いかけます。現代社会に生きる私たちのほとんどが大きくうなずくことでしょう。彼女の名前はターシャ・テューダー。アメリカを代表する絵本作家としてコーギー犬が主人公のコーギービルの村祭りがベストセラーを記録し、児童書の普及に貢献した人物に贈られるレジャイナメダルなど数々の名誉ある賞に輝きました。しかしターシャを世界的に有名にしたのは絵本だけではありませんでした。2008年、92歳でこの世を去るまで植物と動物をこよなく愛し、ターシャが作り上げた天国のように美しい庭はアメリカのコテージガーデンの手本と称えられ、彼女のライフスタイルそのものが人々を魅了しました。これまで撮影が許されなかった書斎や洗面台などのプライベートスペースと現在のテューダー家という非常に貴重な映像をカメラに収めることに成功し、記念の年にふさわしい完全版の映画となって今ターシャがスクリーンによみがえります。タイトルの静かな水とは、静かな水のように穏やかであること、周りに流されず自分の速さで進むことという、自由な精神あふれるスローライフの母ターシャの言葉から取られています。監督は TBS で放送された新世界紀行をはじめとする動物、自然、人物のさまざまなドキュメンタリーや美術番組を数多く手掛けた松谷光恵さんが務めます。この作品では10年間にわたり取材してきたターシャのリアルな姿、貴重な家族の映像などをカメラに収めました。ターシャの言葉一つ一つが 心に響きましたし、私も将来、ターシャのように美しい庭でゆったりと人生を楽しみたいと思いました。生きることを楽しむヒントを与えてくれるドキュメンタリー映画ターシャ・テューダー静かな水の物語は明日4月15日より角川シネマ有楽町ほか全国ロードショーです。続いては映画人生タクシーをご紹介します。実はこの作品もどちらかというとドキュメンタリーに近いものになっています。政府への反体制的な活動を理由に2010年から20年間映画監督禁止令を受けていながら映画を撮り続けているイランの名所ジャファル・パナヒ監督の最新作です。早速ストーリーをご紹介します。タクシーがテヘランの活気に満ちた色鮮やかな街並みを走り抜けます。実は運転手は映画制作を禁じられた監督ジャファル・パナヒ自身です。ダッシュボードに置かれたカメラを通して乗ってくる乗客や街の様子を写し取っています。死刑制度について議論する強盗と教師、人儲けを企む海賊版レンタルビデオ業者、交通事故に遭った夫と泣き叫ぶ妻、映画の題材に悩む監督志望の大学生、なぜか金魚鉢を手に急ぐ2人の老婆、強盗に襲われた幼なじみ、政府の停職処分を受けた弁護士など乗客たちが繰り広げる悲喜こもごもの人生を通して知られざるヴィラン社会の核心が見えてきます。
イランの現実を知るドキュメンタリー風の映画なのですが、エンターテインメントとしても楽しめること間違いなしです。冒頭でも紹介しましたが、主演兼監督を務めるのは映画監督、脚本家、プロデューサーとしてカンヌ国際映画祭カメラドール受賞やベネチア国際映画祭金獅子賞受賞、ベルリン国際映画祭銀熊賞を受賞し、世界三大映画祭を制覇した名将ジャファルパナヒ、また思想の自由のためのサファロフ賞及び自由のための芸術メダルを含む多数の人権関連の賞も受賞しています。映画を愛する人、ものづくりに関わる人、そして壁に立ち向かう全ての人々に送る奇跡の人生賛歌、映画人生タクシーは明日4月15日より新宿武蔵野館ほか全国順次公開です。以上、エンターテインメント情報のコーナーでした。はい、ありがとうございました。さて、番組もエンディングとなりました。皆さん最初のあれですけれども、だいぶ緊張してきてはい、今ちょうどお花見がそろそろ終わるシーズンなんですけれども、お花見っていうのがなんか3種類桜が一応あるらしくて、しだれ桜とソメイヨシノと八重桜があって、しだれ桜が3月から4月、早いね、早くて、ソメイヨシノが4月から5月で、これからは八重桜が見えるみたいなので、皆さん新宿御苑で咲いているのでぜひ見に行ってみてください。はい、じゃあ元気よくお送りしました。今回のラジオ番組、今週のお相手は第16期シーサイドイメージガールの武田真奈と、同じく田中真奈美と、メインパーソナリティは日野千尋でした。それでは良い週末を。はい、お台場 TV をご覧のあなたにはもう少しお付き合いいただきます。はいめちゃめちゃ緊張しましたね、はいはい、いやもうちょっと自分が何を喋ってるか途中からよくわからなくなって、皆さんにはすごくご迷惑をそんなことないです、全然すごい良かったですよ。元気よく良かったですか、はい、よかったです。もう今日はこの2人、タナムナとマナフィーに本当にお付き合いいただいてありがとうございます。こちらこそありがとうございますなんだこれは、桜見に行く、いや新宿御苑、新宿御苑行きたいです、うん、せっかくなんで、せっかくなんで、行ったことある？ないです、ないですね。ないんだ、はい、うちもないそう、おすすめしておきながらね、ないんだけれども、行ってみたいですね。そう、行ってみたいの。なんかね、八重桜の種類がでも頭の中では出てきてなくて、しだれ桜はこういう、あ、こういう感じの、ソメイヨシノはあ、こういうあ、そっか、もう大丈夫だから、ソメイヨシノはさ、なんかもう本当イメージができる、ザ・桜って感じ、桜っていう感じだけど、八重桜ってなんか花がや、なんかいっぱいいっぱいって、普通の桜よりもなんかファみたいな感じだった気がするんですけど、じゃあ普通の桜よりもちょっとボリューミーな、多分ボリューミーな桜かなって、違かったらごめんなさいいやもうこれからはね、16期とかでもどんどんラジオをやっていかなきゃいけないので、今度は2人の番かもしれないからね、メインパーソナリティ頑張ってね、頑張るかもしれないから頑張ってね、うちもこれから頑張りますもっともっと精進していきます。じゃあ最後はね、また良い週末をで締めていきましょうか。そうですね、元気よく、この3人だからこそいける元気のいい良い週末をで、元気よく皆さんを送り出していきましょう、はい、それでは良い週末を。